本当にこのまま寝れるんすか。すごいね、超贅沢。一度待ちで他のお客様の通行の妨げ。品川かわいい、ここずっと来たかったの。こんにちは。カフェご利用です。あ、ちょっとご利用でよろしいですか。はい、ありがとうございます。はい、そちらのお席以外でしたらお好きなところをお選びください。はい、ショートケーキ。かわいい。そしてお好きなケーキ5種類からお選びくださいませ。ミルティーパフェのハイパーストロベリーでございます。季節限定の桜のパフェとこちらの桜のプレート、季節限定でございます。こちらのプレート、お好きなマカロン4種類からお一つお選びくださいませ。こちらのティーセット、アフタヌーンティーセットが2名様からのご利用でございます。すべてのプレートにプラス400円でマカロンのリッププレート追加でご注文いただいております。お好きなマカロン4種類からお選びくださいませ。すべてのメニュードリンクセットでございます。こちら2ページからのドリンクのオーダーお願いしております。お決まりになりましたらお声掛けくださいませ。はい、ありがとうございます。かわいいね。超かわいい。So I'm here, it's called Star of the Color, and this story is like professional shop for foundation only. And so my friend from 25 years ago, it's crazy. So her name is Yuka, and now she works here, and yeah, so she invited me here today, and so they're gonna pick me the best foundation. And I don't know what they're gonna be here for. My skin, but I'm so excited. And look at this place. So it's like a little cute, stylish, hip place. And they're gonna pick my color. And yeah, maybe I wanna try everything. So let's see how.今ね、クレンジングとスキンケアだからね。あのね、下地ね、これね、いらないから。へー、あ、プライマーがいらないとこ。あ、そうそう、毛穴埋めるプライマーみたいなのはいつもしてて。あー、それね、いらない。いらないの、うん、本当に。そっちの方がなんかね、厚ぼったくなっちゃうんだよね。でさ、本当にさ、毛穴がボコボコしてる人は、うん、そういうのするとすごく綺麗になるんだけど、うん、朝みたいな肌の人はそこまで必要性がそんなにないと思うよ。全然逆にね、逆に厚さが出てきちゃって化粧感が出ちゃうから。いや、ちもあれなしで生きていけないと思ってるんだけど。色選びしていきます。はい、大体こう日本人の標準色か。どうですか、ピンク系。ハイライトで顔の中心に明るさを入れて立体感と明るさを出すから、ベースのファンデーションは肌よりもちょっと暗いぐらいに感じても全然綺麗に仕上がるので、あと首の色に合わせてランでもらった方が綺麗に仕上がります。これとこれを混ぜて、ああいいかも。これとこれを混ぜたのがこれ。1回に使う量がパレットの端から端に、これが1回分。
全部これ本当にすごいね。だからこの量で3ヶ月前後の量があるから、結構デューイーな感じ、デューイーな感じ。化粧直しほとんどいらない。ちょっとテカリ気になる時にティッシュアップする。今こっちだけハイライトが入ってるんだけど、はい、ハイライトがすごい自然ありました。とっても自然、めちゃくちゃ自然。確かにあんまりついてる感じがしない、うん。アズのこと大好き、本当にピンクが大好きだから、でバービーに憧れてるの。あ、そうなんだ。クレープはまだ食べてる？今ね、うん、だから行くの。クレープ行くの？ちょっとよく覚えてる。最後にフェイスパウダーをして、でちょっと毛穴の気になるところは叩き込んじゃう。パウダーでフラットにする。でここで埋めちゃうんだ。そうなので、どうしてもファンデーションで埋めちゃうと厚ぼったくなってこう、うん、おー、あーすごい、あの足りないところに、めっちゃ綺麗に見える。そうで、足りないところとかちょっと隠したいなっていうところにパウダーをした後にファンデーションの色とちょっとコンシーラーの色とかを混ぜ混ぜして、近くで見ると綺麗だと思って、今よりも時間経ってからの方が大きい。なるほど。1、2時間経ってくらいが一番。つけてないみたいなの感じわかるわ、うん。多分ここまでがこのファンデーションで、おでこ塗ってるの多分さっき塗ってたやつなんだけど、質感がね、かなり違う。切ってる。でもちょっとマットなんだよね、さっきの方が。そうだね、うん、そうだね。すごい、ありがとう、すごい、ありがとう、美味しそう。迷う。ちょっとすみません、時間をください。決めれないよ。わあ、ピスタチオのが見栄えも可愛くて、女性に人気あります。超美味しそうだよね、だってそれにバニラと蜂蜜、美味しそう。でもなんか私せっかく来たしトリュフ食べたい気もするしみたいなね。私はシュガーバタートリュフ、はい。え、なんか私もちょっとだけさ、本当にほっぺって最後に、本当にこのレベルすごいね、超贅沢。トリプチオみたいなやつかけるくらいかなとか思って、ね、多いと思うよね。お値段いただいてるので、はい、ちゃんとすごい。バターとリピーテン麺お待たせしました。先に取り捨てあるので切りながらお召し上がりください。いただきます。
ちょっと他のチョコのシュガーバターとちょっと違う。うん、すごい食べ応えがある。高級。美味しい。